まるちゃんたちくん、ユニバのお土産あげてみようよ。ね、はい、はい、どうぞ。はい、じゃじゃん。じゃん。めっちゃ可愛くない？上手。おさま上手。はい、どうぞ。おさま上手。じゃ、小春とさ、大地がいないときにさ、ハルとタエチがいないときに、ママが見つけて、もうこの外見かわいいなっていうだけで買ってんけど、たぶんお菓子と思うねんけどさ、中何が入ってると思う？中何が入ってるかとかあんまり見てなかった。中入ってるよ。ほら入ってるんちゃう？多分ね、お土産おやつやと思ってたんけど、うん、どうどう、開けていい？いいよ。あ、なんか入ってる。包装になってるね。チョコレート？違う。開けてみるな。うん。おお。ん？ん？あ、プレッツェル的な？おいしい。おいしい？ママ開けて。全く想定外やったわ。ママだね。もうちょっとこっち来てくれる？ありがとう。ママ食べる？ありがとう。え？おいしい。これビールが進むやつやん、これ。ビールに入れたどう？めっちゃうまい。ビールに入れたや。入れたらふやけるやん。めっちゃおいしい。かわいいね、めっちゃ。ザッターンって書いてる。ひらがなっていうのがかわいいね。かわいいね。ザッターン。うん、おー、これもね。かわいい、ちゃんと。かわいいね、これ、うん。いいやん、これ。これどうする？なんか、卓上ゴミ箱みたいな。そうそう、卓上ゴミ箱にしたらいいなと思って。なかなかユニバで買い物しないもんね。うん、だから、服とか。小肌いパパは、財布の紐が硬いからな。ココラマンチャンネルの、リュウちゃんとは違ってな。あー、止まっちゃった。え、かわいいと思うよ、これ。かわいいよね。いいやん。これ、いくらぐらい？え？忘れちゃった。え、終わった。1000いくらじゃ。2000円はしなかったっけ？1000円はいかんかな。でも、1000円では足りないかなと思ってるけど。1000円後半ぐらいかな。後半ぐらいやったと思う。開けて。何の参考にもならん情報やけど。税込みやったら2000円超えてたんかな。そんぐらいやと思うで。かわいい。これはあれかな。共有バージョンとかないかな。あー、あるかも。水バージョンとか。あの、上手乗り終わったとこの、うん、あれやショップに売ってたから、うん、そのジュラシックパークとかそこら辺のショップやったら、うん、こういうのあるんちゃう、もしかして。あるのかな、知らんけど。恐竜めっちゃあったよね、うん、でもジュラシックパークら辺は今ドラえもんクラブのグッズがいっぱいあって、じゃあドラえもんあるかな、これないないわこれでも新商品って書いてた。うーん、出たばっかりで出たらすごい人気って言ってたもん、お店の人が。なママがめっちゃ見てたら、お目が高いですねって言われたら。だって可愛いもん、この目とかも可愛いし、あとから使えるのいいね。中身がめっちゃ美味しい、これめっちゃ美味しいな。食べたら止まんない。味が大人向けやったけど。そう、大地は美味しい。なんか美味しいのは美味しいね。パパの分置いててな。ママの分も一個置いててよ。はい。もう分けてくれてる。あと2つだ。じゃあ、チーコン食べてないかって。はぁ、そうやん。どの口が言うとんねん。ママとパパや、それ言うやん。ボリボリ食べながら何言うてんねん。これ見て、ゴミもあんねん、めっちゃ。じゃあ、チーコン1個食べてない。何ママ、はい。これ、パパとママに分けて。あ、分けて。で、次もう1個炊いてやろ。え？あれ、ここからなんかちょっと、ちょっと待ってな。ママは何個？
今1個もらったよ。1個な、うん、パパは1個、サイチは1個食べて1個追加やから2個、うん、え、小春ちゃんは2個で、今3個目。それはタイチと分けちゃう。ちょっとあげてよ。タイチが食べ終わったら、食べ終わったよ。はい。ああ、意地悪小春ちゃんになってるぐらい美味しいやな。自分の顔や。何が、小春が早すぎんねや。